府森田秀政さん、 SNS でさらに爆弾投下。半ば諦めてる人もいるように見えるし、そう感じる時がある。僕は違う。言いづらいことも発言するし、その責任も同じように持ってる。だから全くあの発言に後悔はない。今よりもっと成長したい、良くしたいと思うだけ。本当全部勝ちたいです。とにかく日本サッカーはここからでしょう。と自身の思いを改めて語った。ネット民の声。これチーム批判か。マジで招集されなくなるぞ。なんか今回の発言の方が不穏じゃね。問題児とみなされそう。念押しの X までやりだした森ビビりまくりなんだ。火に油を注いでいくスタイルか。握手じゃないかしら。とても心配だわ。そういえば森田のことを試合でミスとかするとそこからパニックになってさらにやらかすみたいなメンタル面を指摘している書き込みを見たことがあるんだ。まあ確かに正しいこと言ってても賢いやり方ではないな。久保とか山頂は諦めてそうだな。アジアカップ敗退時のコメントで区別できてしまいそうだからやめるんだ森田よ。森安ジャパンの3つのルール1。時間を守る2。内輪の問題は内輪で解決するチームの外に出して問題を大きくしない3。仲間のことを SNS で傷つけたり不快な思いをさせたりしない。これに、3ともにアウトなんじゃ。なんだなんだ森安を諦めてる選手がいるってこと。森安のどんどん墓穴を掘っていくスタイル最初のだけでやめとけばまだマシだったのでは。ちなみに森田さんの検索候補がこちらです。これ干されるやつやろ。今回紹介した記事や引用した内容については、概要欄に記載しています。気になる方はぜひチェックしてみてくださいね。当チャンネルは小ネタやネット反応集やサッカーの最新情報を紹介しています。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。いいねやコメント大変励みになります。サッカー談義に花を咲かせましょう。